はいさーい、沖縄着きました。今沖縄にいます。今回はレンタカーを借りることにしました。サムズ&カイン鉄板焼きステーキ&シーフードです。サムズです。すごくない？暑いですのでね、夫婦して食べてくださいと。食べていきたいと思います。お肉焼きたかいかがなさいましょうか？ミディアムです。ミディアム、ライスください。はい、完成じゃん。ダメだよ、ダメです。めちゃくちゃ取らなきゃ。はい、お待たせいたしました。どうぞ。ありがとうございます。このままでも十分美味しい。最後にもやしを入れていきます。食べていきたいと思います。はい、ローソンのスーパーで。はい、いいよ。すいません、すいません。はい、食べてください。はい、はい。はい、食べてください。ソースあるから、ソースにするよ。ソースすごい美味しい。ソースが3つあって食べないで取りますね。年末年始はダブルツリーバイヒルトン那覇で過ごします。琉球グラス村に来ました。綺麗ですね。何しようかな。手作り体験をしたいと思います。もう正月ですね。今日は12月30日、私の誕生日です。アピール強すぎます。来年はどんな年になるかな。やってます。時計を作っていきたいと思います。これとこれとこれから選びます。魚にしようかなと思います。星売り切れでした。何色にしようか迷っております。お正月感にするか、海感にするか、これで作っていきたいと思います。今日はですね、沖縄にあるガラスの今からガラスの手作り体験をしていきたいと思います。選びました。枠は、魚型にしました。用品はこんな感じで選びました。これを使って作っていきたいと思います。はい、じゃあ作っていきたいと思います。まずここに塗ります。まず黄色の砂振りかけたいと思います。雑にやっていきます。間違えました、緑でした。これで良かったんです。では残りはね、お楽しみということでね、今から真剣に作りたいと思います。サンプル版があります。小さな着ても楽しそうでした。インスタグラムに投稿してもらえることになったので、はい、お店の方もチェックしておいてください。よろしくお願いします。インスタグラムになんか投稿されるそうなので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。楽しかったです。
今日牛空ガラス村